愛嬌が待っていた。身の丈に合わぬ容姿はいつか見たあのゲームによく似てる。もう敵に使わない。こいつをダマくらかしてでもあの子のハートをキャッチしろ。早口得意げな顔で自分を語って寄ってりゃ愚かてるオタクの方ですか。アニメを見ること、家を守ること、特にないこと言いたくない、言いたくない。先生パソコンの前で歌っていました。何を隠そう、引き継ぎ生のステータス。さあ僕を選んでよ。あなたに愛を伝えに来たんだ。僕らはここぞの画面でしたカメラウェイ。世界が変わろうと何もしもしない。口を滑らせる大変だ。よくできました。おいおい、大事なところで噛んでどうする。お前の噛んでただろ。まずいぞ。主人公ちゃん全然こっちに興味なさげだ。逆に僕らが攻略する側かもしれませんね。最悪選んでもらえさえもしないパターン。選ばれないって。モブキャラなの俺ら。よく見ろ坂田、お前のステータスに幼馴染がついてる。モブの幼馴染。そして浦田はクラスメートの不良。マジかやんのかこれ。そして俺は王子様だ。あ、すべて自分だけ。一元か王者のことさ。じゃあマフマフは僕はもちろんイケメンビラージのノートかい。趣味、波に乗ること、気配を消すこと、特にないこと、何もない何もない。演説には自信がありました。ぼや騒ぎと波風を立てるだけ。さあ俺を選びなよ。もしもしお困りかなお嬢様。両目を閉じたウィンク素敵ですね。結局到底中身が伴う。今思うと乙女ゲーって最終的に選ばれるの結局一人じゃん。なら俺だろ、他は論外。なんだこら、だいたいてめえのどこが王子様なんだよ。まずいってマフ、喧嘩始まりそう。止めて。ちょっと喧嘩は良くないです。うるせえな、お前はもっと論外なんだよ。なんなんだよロボット設定って、わけわかんねえよ。ちょっと落ち着け。うわー、止めどない分岐の中、僕らが選んだ道がそこにあるのさ。当たりは